高橋宏斗が山本由伸にそっくりフォーム改造。中日の高橋宏斗投手が披露した新投球フォームが話題となっている。フォームが山本由伸寄りになってる、山本由伸にそっくりなどの声を上げている。タッツブチギレやで、昨年は WBC もあって中途半端やったから満を持してってことか。まあ良いか悪いかは置いといて、進化8勝12敗214とかやろ。昨シーズン立浪にとどめろって説教されたフォームか、結局無視して続けてたのか、去年はできなかった由伸フォームか。そんな力入れてる感じないのにこの時期で145出るのすげえな。やはり由伸リスペクトマンだ。今年1年は由伸フォームで行くのかな。これは由伸さんや中日には由伸さんがいるんや。憧れることをやめた高橋宏斗なんて高橋宏斗じゃないし、これでいい。立浪勝ちで舐められてへんか。こいつまだ由伸フォーム諦めてなかったんやな。とりあえず捨てるなや来年以降本気出してくれればいい。ご視聴ありがとうございました。